ちらもお願いします。3年連続で、この東方経済フォーラムの機会、これが大統領と、お目にかかれて嬉しいです。また、天皇皇后両陛下のご即位、そして令和の時代、領土開拓にまた、そして7月の30日の与党の勝利についても、昨年12月のゼウス首相の今日、そして本年6月の河野太郎大臣の